けっぱなした窓が青空だ。これも俳句なのか。五七五じゃない。おお、肉乗っとるぞ。だんだん寒くなる夜の黒い電話機。急性骨髄性白血病で25歳で死去。住田健信です。共に励みましょう。先生、わしはもっともっと生きて、もっともっといい句作りたい。血の抜けたサイダーが僕の人生。え？俺決めたんだよ。もう悩んでる暇ないって。何お前、ポエマ？大丈夫、きっと良くなるからね。最近元気ないんじゃない？住田くさん。いえ、はっきりと目が覚めました。